はい、それじゃあね、今回は演習問題6番のね、問1、問2、問3とね、解説していきます。ね、まず問1番。問1番は、図1に示された二酸化炭素の吸収の変化は、ひまわりなど私たちの身の回りに生育している、植物と比べてどのような違いがあるか、答えなさいってことですね。まあ、まずね、身の回りにある植物、ね、どんな感じで二酸化炭素吸収するかなって言ったらね、光を受けて、ね、光変細胞を開いて、ね、光変細胞にもね、葉緑体ありましたね。それがね、光をね、感じて、開いて。で、蒸散すると同時にね、二酸化炭素を吸収していくっていうのが普通の状況。ね、要は光が当たるっていうね、明るい状況でそういうことになるでしたね。で、今回、ね、図を見てみるとね、まあ、蒸散のやつもね、二酸化炭素の図もね、なんとなくね、形としてはこんな感じなんでね。まあ、まあ、一本化して書いてありますけど、ね。まあ、こんな風に、暗記では、二酸化炭素とかね、の吸収とかね、蒸散が多くて、明るい時にはね、なんか二酸化炭素の吸収とかね、蒸散がね、少ないと。あれ？おかしいな。ね。普通の状況とは逆だなぁ、と思ってほしいんですね。はい。で、こんなやつ、ね、こんな風な、暗い時にね、要はね、これ、こういう状況になってるってことは、暗い時に気候を開けてるってことですね。こういう暗い時に気候を開けて、明るい時に気候を閉じるっていうやつね、皆さん習ってるはずです。なんだったかなーっていうとね、カム植物でしたね。カム植物。ね、こんなやついましたね、カム植物。ね、こいつです。ね、あー、こいつだなと。ね、こういう特徴を持ってるのはこのカム植物ってやつだったなーと思い出せばもう勝ちです。ね、二酸化炭素はね、カム植物は、暗い時にね、気候を開けて取り込むっていうことでしたからね。まあ夜ですけどね、夜間にね、気候を開けて、二酸化炭素を取り込んだり、蒸散を行ったりと。そういうことをするんでしたね。はい。ってことで、もうこれで、じゃあそれを回答に書いていけば OK ってことですね。で、問1番の回答は、普通の植物は、明記。明るい時ね、昼間に。昼間にね、明記にね、気候を開けて二酸化炭素を吸収するが、植物 X は、暗記に。暗記。ね、夜間にね、暗記に。暗記。暗記に気候を開けて二酸化炭素を吸収する。っていう特徴があると。いうわけですね。まあ、カム植物ね。わかれば、もう一本、こんな余裕ですね。じゃあ、そんなカム植物、X についてね、問2番行きましょうか。植物 X について、酸素の放出が、1日の間でどのように変化していると考え、変化しているかを調べたと。どのような結果になると考えられるか。最も適切なもの、適当なものを次の1から4のうちから選び、その番号を答えなさいと。で、また選んだ理由を答えなさいっていう問題ですね。はい。ね、カム植物でした。ね、カム植物はね、さっき言った通り、ね、夜にね、気候を開いてね、蒸散を行うんですね。で、その時にね、気候を開いてね、酸素もね、一緒に放出します。ね。まあ今回ね、今、さらっとね、放出って言って言いましたけどね、酸素を発生するのはいつかっていうね、ことにもね、一応回答を書くときにはね、理由を書くときにはね、ちょっと言及しておきましょう。ね。酸素が発生するのはね、どういう時かなって言ったらね、光を浴びて、ね、効果学系が働いて、んで、効果学系1ですね、効果学系1でね、酸素、効果学系1じゃないね、2だね、効果学系2でね、水を分解して、で、酸素を出して、で、あとね、水素はね、先に送って、水素とね、電子は先に送っていくと、先の反応にね、向かって送っていくという感じでしたね。ってことですから。ね。今回ね、その発生は、明るい時だけど。ね。明るい時、昼間だけどね。放出はね、夜間ですよ。ってことをね、まあ理由に書きながら。ね。そんな感じになってるのはね、記号を選べばいいというわけですね。まあ記号をね、さっきまず選びましょうか。酸素の放出がね、とりあえず、夜間ではなくね、夜間よりもね、夜にね、放出してるっていうようなやつですね。ということですから、酸素の放出は、夜間に観察され、昼間には観察されないっていう4番が正解。記号は4番。ね。で、さっき言ったような理由を書いていくと。ね。理由は、昼間に、昼間に葉緑体の、チラコイド。で、光エネルギー。
光エネルギー、おーっとこれかっきりないな、光エネルギーによって、水が分解分解されて酸素が発生するが、昼間は気孔が閉じられていて気孔が開くのは夜間だからっていうのが回答になると、終わりって感じですね。はい、よいしょっと。はい、じゃあ次行きましょうか。もうねサクサクと次行きましょう。問3番は、植物 X、 まあカム植物ですけどね、そういうカム植物のね特徴を持つ植物を、次の1から4のうちから全て選び、その番号を答えなさいっていう問題ですね。もうカム植物って言ったらね、もう何かなって言ったらね、サボテン弁慶草ですね。サボテン弁慶草ね、その2つですからね。もうその2つ記号を選べばいい話です。1番と3番ですね。1番3番、ちなみに2番4番は何ですか、何植物って言われるやつですかってことですね。ちなみにね、それね、ちょっと思い出してくださいね。2番4番はね、あ、いや、あ、1番2番って書いてますね。はい、今ね、横からご指摘いただきましてね、あれ、おかしいぞおかしいぞって話ですね。はい、1番3番ですね。1番さ、1番弁慶草、3番サボテンのね、この2つですね。で、ちなみにね、さっき言いかけた2番4番、丸2番、2番目のね、2番目では何だった、の植物はサトウキビか。で、4番トウモロコシと。この2つは何植物って言われるやつだったかなーってことでね、ちょっと思い出してみてください。ね、C4 植物ってやつでしたね。C4 植物ですね。C4 植物っていうやつでね、こいつは、ね、C4 回路ね、もしくは C4G カルボ酸回路ね、そいつを持ってて、ね、場所によってね、分業してるんでしたね。胃管束で、胃管束小細胞でね、炭酸同化を、行って、で、C4 回路でね、炭酸固定、二酸化炭素の固定を行うんでしたね。そういうね、場所によってね、分業してると。あ、場所によって C4 回路は葉肉細胞ですね。で、そういう場所によるね、分業をしてるんでしたね。まあ、それも一応チェックしておきましょう。カム植物はね、時間帯で分業。夜と昼。ね。で、C4 植物は場所で分業ね。そういうところ、しっかり押さえていきましょう。ね。はい。これでね、前半終了って感じで、まあ、1番、2番、3番、4番ね、もう全然楽勝ですね。まあ、ちょっとね、危ないの、これね、これ。これね。硬質だからね。発生じゃないね。発生やったらね、発生の場合やったら、3番やね。まあ、選択肢の3番になるけどもね。昼間に観察されるってやつですけど。硬質ですからね。元々のね、問題はね、原文の、元の問題は、発生でしたね。発生でしたけど。ね。あえて硬質にね、ちょっと変えました。ね。解題ですね。この続きね、あと4番、5番とありますからね。そっちの方もね、頑張っていきましょう。それではね、次の動画、どうぞ。